ダッシュでいこうぜ。どうも武田でございます。刻んでいこうぜ本気ならアシックスその2。アクセルの草野です。アシックスの高速です。今回もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ということで本日も草野先生と小磯さんに来ていただいてます。はい、ということで前回もねエフォート初心者向けの方にというお話で2人から詳しいお話聞かせていただいたんですけれども、今回こちらの箱を開けていただいての話を進んでいきたいなと思います、はい、ついにお店で買って開けてみたって感じですね。そうなんですね、はい、靴だけじゃなくて靴の付属品のいろんな部品が陸上では選ばなきゃいけないので、そこをまず基本のポイントを押さえていく動画の目的です。競技歴が長いあなたも知ってるようで知らないかもしれない、そんな内容にやっていくかもしれないので、ぜひご視聴よろしくお願いします。ということで早速やっていきましょう。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ダッシュで行こうぜ。実際こちら中見ていただければと思うんですけども、じゃあ今回買ったのはエフォートだー。はい。一旦これはちょっとここに。ああ、もうこれにもなんか変な仕組みあるかと思って。全部にあるんじゃないかな。まずこのスパイクなんですけども、もちろんこれ皆さんお店で試し履きしたりとか、まあ、その時にいろいろもう質問とかされてるかもしれませんが、まず基本的な話をしますと、裏側のここですね。シューズの裏側に、まあ、あら牛の乳首みたいな。牛乳出そう引っ張るねこのようなまあ形状でも商品が入っているというようなものです。じゃあ何なのかというと、ピンカバーという尖ったピンがついていますので、はい、まあ、先触ってもらうとかなり痛いので、このカバーがまあ最初からついてますよというところです。鉄のもう釘なので、単純にこうブスって刺したりすると怪我しちゃったりだとか、カバンの中突っ込んでたらもういろんなもの傷つけちゃったりピンカバーがまあついていますよという。こちらなくしてももちろん別売りは全てあります。なるほど、はい、そして、まあ、このピンですね、これが多分皆さん悩むところだし、なんだこれっていうのが一番あるかもしれませんが、これがまあ陸上の特徴的なピン。この兼用スパイク、学校が例えば土の練習場とかでやる場合はこの兼用スパイクというのは最初からこう土ピン、尖った貫通感、まあ、土の競技場の専用のものがついています。 12mm、まあ、長さがこれぐらい、ピンがまあ存在すると、はい、全然違う。まあ、しっかりとグリップをさせて、まあ、グサッとさせるようになっているというのが特徴的なこう尖ったピンになっています、はい、もう一点はこの中にピン回しっていうのがついていまして、名前の通りピンを回す、こんな感じでくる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 っとこう外していただくような道具が、はい、まあ、それとあともう一点は今ちょうど外した時に出てきたこのオレンジ色のこれ何です？僕知らないですけど。知らないよね。いや知らなかった。必要ないものかと陸上部の先輩にこれ何ですかって聞いた時も、いや分かんねえか俺つけてねえよみたいなみんな意外に知らないやつですね、はいはい、これ名前何でしたっけ。レジナスガード。レジナスガードですね。本当に知らなかったからね俺。レジナスって何か意味あるんですか。調べてみますレジナスカードが何ぞやっていうと、ヨシキさんがおっしゃる通り、はい、つけなくてもいいんですよ。つけなくてもいいんですか。つけてもつけなくても、それはもう選手個人の自由なので、はい、その先輩も間違いではない。何ぞやっていうと、ここのナットと言われる金属のネジ山ですね、ところがあるんですけども、はい、まあ、先ほど土のグラウンドで使うって話をしましたが、この部分に例えば細かい砂の粒子だとか入り込まないようにパサッとこうガードをするような素材パーツになってくると、保護するためのものだという認識でいただければと。僕は土で走ったことがないので、おお、取っててよかったってことですよね。いや、いい環境ですよね。相当いい環境です。本当に練習環境も競技場でもオールウェザートラックがあるっていう方ではほんと少ないので。少ないですよね。一応こうやってオールウェザーでも使えるようになってるんですね。ただ多くの方がやっぱこのピンのナットのところに砂が入らないように保護をしているっていうようなものが基本的な使い方です。つけないっていう選択肢もできる、このレジナスガードの特徴。つけない場合はピンの色が実は2種類売っています。あ、見えますかね。何の違いですよ、吉田さん。金と銀何の違いかなって考えてた時に、ちょっとリッチになりたい人がゴールドをつけるのかなみたいな、そんな感覚でした僕は。幸せだな、ね、そういうメンタル面もあるかもしれないですね結局ほらモチベーションが重要だからですので、ただ何が違うかっていうと、これ今カメラで押さえれるか分かんないですけども、いけ、同じ長さでも多分この土台の高さが若干違うと思うんですが。違う、目視で分かる。いけました、はい、ありがとうございます。これは単純にネジ山の長さが違う、このレジナスガード分がこの幅の差っていうのが、まあ、このレジナスガードの幅のこうなるとぴったり合うという形なんですね。レジナスガードをつけたい人はこのネジ山が長いゴールドピンを買ってほしい、買わなければいけない、はい、で極端なしレジナスガードをつけたい方が間違ってこのシルバーピンをつけてしまって回した場合、奥までピンが入ってないんですよ。そうだよ。で走る時に大きい力がかかってしまった場合、根元からガサッと取れてしまう可能性があるので危険。なるほど。だからレジナスガードをつけるつけないっていう自分の中の選択肢が決まれば、レジナスガードをつけるイコールもこのキンキンのゴールドピンをもうつけなければ危ない。おー、
ー、知らない、はい、そんなこと意味があったんですね。中3でそれに気づいたんですよ。その頃にちょっと足が少し速くなり始めて、はい、多分足裏の感覚ができてきたんで、はい、で僕も多分ヨシキ君と一緒で何のためについてるのか分かんねえっつって外してたら、はい、このゴールドピンギュッて締めたらネジ穴が足の裏に圧迫して当たるんですよ。長いみたいな感じですよね、はい、すごい突き上げて、で何だろうっつって調べたら、なんかそういうのを防ぐためにこういうのがあるって言って、はあなるほどっつって、うん、でそれからはこう一応チピンの時にはつけるように。おっしゃる通り、逆に言うとレジナンスガードをつけずにゴールドピンをつけちゃうと、草川先生みたいに突き上げ、足の裏側までネジ山が到達してしまうので、なんか押されてるなっていう感じになってしまうので、それまた違和感につながるので、先ほどのレジナンスガードイコールゴールドピン、レジナンスガードがない場合はシルバーピンっていうのは必ず守っていただかないといけないというところです。知らなかったです。ニコイチでいいです。ニコイチ間違いなくそうですね、はい、中西です。ちょっとリッチな人がつけるやつじゃなかったです。ダッシュで行こうぜ。さっきヨシキ君が言ってたんですけど、どうやら、まあ、試合で使うときはピンを変える必要があるんですよね。おっしゃる通りです。最初からついてるのが土のグラウンドで使うように尖ってますよっていうのがあって、はいはい、まさきのピン回しを使ってこれ外していただきましょうというところなんですね。ここで映ってるようなオールウェザー、まあ、ほとんどの試合がもう今、ね、オールウェザートラックで行われてますんで、そういう場合はこういうふうに取っていただいて、ここにこういうふうにいくつかありますけども、たくさん出てるからですね、はい、かわいい。これ今平行ピンと言われる、まあ、先ほどの頭の上が尖ったピンではなくて、上がスパーンとこう平らのモデルが、競技場で一応使えるような、うんうん、これに付け替える必要性があるというところです、はい。まあ、長さがねいろいろこうバラバラありますけども、まあ、基本的には長距離の方は短いものを使ったりとか、どの長さが正解不正解ってないんですけども、自分の筋力とか、まあ、扱いやすさに合わせて、選んでいただければと思っていますが、うん、種類もいくつかありまして、クリスマスツリーみたいなこう、はい、クリスマスツリーあります、はい、まだ3段平行ピンっていうものがあったりとか、はい、これは今2段平行ピンって2段になったりとかしてますけども、どちらがどちらっていうのは、まあ、別にさっきも言った通り自由な選択方法なんですけども、基本的にはこの3段平行ピンでは短距離で使うことが多い、はい、まあ、グリップ性と反発性を両方兼ね備えてますよと、うん、でこちらの右側のこの2段平行ピンというのはちょっと寸胴というか、あの土台が広いものはやっぱりこの大きい力に、まあ、非常に強くなってますんで、まあ、幅跳びとかハイジャンとかそういうあのフィールド系に使うものが多いですね。一応まあそれからスタートしてくださいね、まあ、ある程度の方がこれを選んでますよっていう指標だけですので、長さとか種類とかっていうのはそれぞれ自分で追求していく、選んでいくっていうのが、まあ、その陸上の楽しさでもありますし、ディープなところかなと思いますけども。なるほど。注意点としてはまさに削れていくんですよね、どんどん。あんまりケチってやってるとこの山がめちゃくちゃ小さくなっちゃったり、はい、こう引っかかりの場所がなくなっちゃって、もうピン回しでピン抜けなくなっちゃうみたいな、うん、そういうこともあるので、大会は大変ですけど程度のいいところで、そうですね、交換した方が、まあ、結局もう外せなくなっちゃって、もうスパイクごとダメになっちゃったっていうのもまあ稀にあることなので、はい、いろんな意味 で、ね、土は土で取り替えるし、土をレーザーでも取り替えるし、まあ、取り替えの癖はねやっぱ必要です、はい、気づいたらもうネジ山がなくなっちゃうとかってやっぱ本当にあるので、やっぱり注意点って、先ほど草野さんがおっしゃった消耗がもう気づかないうちに、いざ変えようと思った時にさっき言ったこれが引っかからない。もう一個あるのが、買った時ってピンついてるんですけど、大変申し訳ないんですけども、いるんですよね。そうなんですよ、ちょっとこういう風にやっぱ回るんですよ。これはうちも工場の方にはちゃんと閉めてねって言ってるんです言ってはいるんですけど、やっぱりこれってどうしてもやっぱりいろんな効力でやっぱ少し緩んじゃうことがあるんで、走る前はやっぱりこれを一旦グッと閉めていただいてから走っておかないと、草野さんおっしゃる通り定期的にやっぱりこれを閉めていただいてっていうのがあると非常に嬉しいなとは。いや、わざと緩くして交換しやすい、どっちでも交換できるようにしてるのかと思ったら、単純に緩かったですね。僕もそう思ってます単純に緩い、申し訳ございませんピンの抜けちょっと確認しますか、土の、はい、ぜひぜひ。僕履いたことないですよ、このニードルピンのエリートですね、はい、エリートですね。本当に羨ましい。変える時は楽しかったんですよね、試合だっつって。いや、そうなんですよじゃあ実際履いてみましょうか。はい、お願いします。ダッシュで行こうぜ。サーフェイスがちょっと変わって土に来てます。こういうところで練習してるってことですもんね。比較対象として先ほど話した 12mm のニードルピンと何もついてない方ですね、こっちは。どれだけグリップ力が違うか試してみて。破壊、すごい破壊しちゃった。破壊これは見てわかるでしょ、グリップ。もうグリップっていうか破壊になってるから。でもやっぱりトラックでいつも踏んでる感覚とは全く違いますね。めちゃくちゃ刺さる。ない方ですね。これは一目瞭然だと思うんですけど。行きます。全く滑らない。まあ、土も見てもらえば分かる。もう破壊してます破壊です。行きます。
怖いですね、ちょっとね。この時点で怖いですね。滑る滑る滑る。特に短距離選手とか、まあ、跳躍選手、最初からカツンと出さなくちゃいけない人は、そのトラックだとこういうピンが必要になってくるので、シューズよりも、まあ、こういったスパイクが重要っていうのはこういうことかな。滑らないっていうことが走りやすさですごく重要になってくるので、すごくピンがあることが、まあ、大事。ゴムのトラックとかはそもそもそんなに滑らない、だからピンは短くてもいいし、右足だけ乗せてちょっとこうやってみると土よりかは、でもやっぱちょっと滑っちゃうので、やっぱランニングシューズとかピンなしよりかはこれはこれで、まあ、こういうピンが土よりは短くなるけど滑らなくなるので必要になってきます。だからまあ陸上競技ってスパイクを履くということになってくるんですね。ダッシュで行こうぜ。はい、ということで、はい、ピンの重要性、そしてあのピンの種類、どういうピンの役割を持ってるかっていうのを再確認というか、さらに知ることができたというか、そんな機会でしたね。スパイクのピンの重要性が分かりやすかった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に。さようなら。 あ、こっちだ。